キュンキュンに、嬉しい、アリス見て、嬉しいです。いっぱい、そんな嬉しいですね。照れちゃいますね。明日の予想写真を楽しみにしてますね。あ、ありがとうございます。はい、明日は中華街にいそうなコーデをさせていただきます。今日とはだいぶそうガラッと変わって、今日は可愛らしいんですけど、なんですかね。どういう感じなんですかね。なんかイメージがあって、でも全然違いますね。かっこいい系なのかな。そうなので、今日とは違う感じなので、また明日も写真とか待っててくださると嬉しいです。そうですね、お揃いの服で、赤いところがさきさんは緑のパターンになっております。ツイッターさんとかインスタグラムさんにいっぱい写真アップ、動画もさせていただいたので、ぜひ見てください。毎試合って本当に幸せ、嬉しいですね。このままね、徐々に戻っていってほしいですが、そう、打ち合わせしました。お疲れ様です。追加、そうですよね、そう、ダメだったんですよね、申し訳ないです。そうなんです。絶賛かわいい、ありがとうございます。たくさんお話できて楽しかったよ。こちらこそ嬉しかったです。ありがとうございます。ダッシュで来てくださって、ああ、今日はちょっと早めの配信ですが、ありがとうございます。梅村さんの動画もごくごく動画今日は、あ、もぐもぐじゃないですね、確かにごくごく動画です今日は。ありがとうございます。ちょっと珍しい、来週久しぶりに会いに行けるから延期になるか心配です。そうですね、今の調子だとね、最近いい感じに開催していただけているので、綺麗じゃないかなと思うんですけど、私も油断しないように気をつけます。あ、例の受付係をやらせていただいたらいいですかね。あ、本当ですか。スーツを着て、でもなんかそういういろんな体験してみたいので、なんかね、なんかやってみたいですね。はい、SK モバイルさんのキャンペーン、横にゃん絵画面白い、あ、絵画欲しい、ありがとうございます。パズルゲームの昨日発表された、昨日から始まったものですね。ありがとうございます、嬉しい。結構難しいみたいですけど、挑戦してくださったりとても嬉しいです。はい、嬉しい雰囲気があっていいですか。ありがとうございます。幼稚園児のスモークに見えちゃうおじさん、あ、確かに、あ、そうですね。本当だ、形が可愛かったよ。あ、ありがとうございます。実際に見えないですか。今日もそうですね、16歳っていう意見が多かったですね。はい、照れちゃうわーって。お団子ヘア、髪型はですね、髪型もお楽しみにしててください。はい、秘密です、まだ。あ、アメボさんデート、あ、デートメールのどうもありがとうございます。ドラゴンボールのチャンスみたいな、あー、難しいですね。説明が難しいですね。お疲れこにゃんでーす。広島に、はい、行かせていただいたことありますね。はい、修学旅行です、小学校の、行かせていただきました。
京都パズルにチャレンジやー、ありがとうございます、嬉しい、ありがとうございます。あ、しかしツイッターさん見てくださったんですね、あー嬉しい。623日連続ありがとうございます。10分経っちゃいましたね、早いですね。確かに延期は、そうです、でも感染者も増えてたりね、流行ってるので一緒に気をつけましょうね。すごいハードでしたっけ、一番上のですよね、パズルゲーム3大会あるうちの一番ハードっていうんですか、ハードであったんだけどクリアできて、すごい、ありがとうございます、すごい、ありがとうございます。あ、リトルナイトミアですか、あれから実はできてないんですよはい、できてないです、そうなんですよ。サイドパズルはこちらつかめば簡単です、あ、そうなんですね、すごい、私も絵の学部に行ってるから一緒に頑張ろうね、すごい、教えてほしいです一緒に、頑張って、一緒にお願いします。今日のお洋服はロリータ風なガーリーな可愛らしいコーデでございます、はいあー画角の、画像も早速ダウンロードもありがとうございます、アロヤンではないですねあ、鍵締めも嬉しい、ありがとうございます。今日そうですね、あの結構髪の毛をくくると割と塩飛びしにくいっていう、あ、ね、ですね、本当だ、ガヤガヤ着てる服好きよ、ありがとうございます、やったどんなゲームが好き、難しい、あ、でも昔は特になんかあのラブベリーのなんだっけ、ラブベリーの武道館で踊ったりするやつ、なんか知ってますか、ファッション選んであのゲームセンターとかにまたそうなんかコーディネートしてなんか大会に出るみたいな、踊るみたいなそうあったんですよ、そういうのよくやってたりとか、それ以外にもなんかファッションのなんかゲームとかよくやってました、そういうの好きですね、ラマンドベリーです、はい恥ずかしい、めっちゃカードいっぱい集めてて、キラキラのカードとかありましたはい、そうなんですよ、なんか家族とかこう連れて行ってくれた時にやらせてくれて、そうもう夢中になってました、お兄ちゃんはなんかポケモンだったかな、ポケモンのそういうゲームをやっててカードゲームみたいな、そうなんですよ、そうですね、全身を見させていただきます、懐かしいですね、あーそうですね、ベリーも、あ、昔はそうですね、ラブちゃんの方が好きでしたかね、可愛らしい感じが好きで、そうなんですよ、でも今もベリーちゃんもね大人っぽくて可愛いですよね、テレビゲームは、でもなんかゲームは、あ、でもやったりはした、 Wii とかそうですね、 DS とかもやってたりしたんですけど、なんかやるよりやってるのを見る方が多かったですそう、あんま上手ではないのではい、ゲームセンターはそうですね、いっぱいはないんですけど、行ったことあります、はい、あ、虫キングも やってました、そうですね、やってましたはい、あ、じゃあお洋服お見せさせていただきたいと思います、はい、見られなかった方もいらっしゃると思うので、はい、じゃあ髪型はこんな感じです、そうピンクのリボンをつけました、ツインテールのタイヤリングもピンクで、そう今日揺れるイヤリングです、反対もリボンと、はい、
あのイヤリングをして、ちょっと待ってくださいね、ちょっと待ってくださいね。ほっ、洋服はこんな感じです。ツインテールで、そう、下はちょっと巻いたんですよ。こんな感じでロール、なんていうんですか、ロール、そう、ロール、え巻き方の名前が分かんないです。あ、光ってますね、めっちゃ。どうしたらいいんだ。あ、そう、こんな感じなんですよ。ちょっと、あ、どうしたらいいんだろう。光りすぎ、白飛び、あ、ちょっと助けていただきます。あ、いい感じですね、ありがとう。そう、こうハートリボン、あ、ボタンがハートになってるんですよ、よく見たらはい、こんなデザインになってて、そう、こうフリフリがこことかここについてます。そして、そう、スカートはこんな感じです。なんかそのリボンが下についてたり、こんな感じです。見えましたかね、どうだろう、見えましたか。はい、リボンがいっぱいついてるんですそう、白のフリフリで、なんか中はパニエを履いてホワンとさせております。素敵やないと、ありがとうございます、嬉しい。そう、これが赤い部分が、さきさんは緑色になってるんですよ。見ました、後ろのリボン、あ、そうですね、後ろリボンついてます。はい、嬉しい、ありがとうございますはい、佐々木さんは緑のね、ちょっとなんかちょっとお姉さん的な、はい、お感じですね。ミントグリーンなのかな、え、何グリーンかちょっとごめんなさい、わからないんですけどはい、ウェイターファッションといえばパニー、そうですよね、なんかふわんとしたイメージありますよね。そうです、靴はピンクでした。ちょっと靴はごめんなさい、お家の中で履けないんですがはい、あ、でもあの全身の写真とか動画とか見ていただいたら靴もわかると思うので、はい、ぜひツイッターさんとかインスタグラムさん見てください。あとメールの方には、そう、今日アップさせていただいてない写真をまた明日送らせていただきます。はいこんばんは。え、タキシード着て、執事さんですか。いいです。あ、でもなんかどっちかがそういうのやってもなんか面白いですよねでも嬉しい、ファンの皆さんがこうそうして来てくださる、嬉しいです。あー、見てくださってありがとうございます。はい、もう一回、あ、ぜひお願いします。辻さんに、え、あ、そこ、あ、でもまあまあそこまででも高くないんですけど、割と、はい、大丈夫でした、ありがとうございますうん、ピアス嬉しい。はい、では今日もオートタイムさせていただきます。今日は結構歌わせていただいたことがあるんですけど、はい、あのまた歌ってほしいって言っていただけたので、あの曲を歌わせていただきます。では、イヤホンさせていただきます。あ、音がうるさいと思うので、皆さん音量ご注意してください。はい。大丈夫ですかね。イヤホンで聞いてくださってる方は、すごくうるさいと思います。はい。いきますね。大丈夫ですかね。いきます。させていただきます。大丈夫でしたかね、うるさかったですか。あ、じゃあ音量チェックさせていただきます。カチカチっていう音も気をつけてください。いきます。あ、マックスでしたもう大丈夫なので、はい、好きな音量にしてください。曲を入れさせていただきますね。
ました。ありがとうございます。ちょっと今日はすごく今日もですかね、鼻の調子が悪くてはい、下手くそかもしれませんが、心を込めて頑張って出していただくので、よかったら聞いてください。はい、では行きたいと思います。聞いてください。人差し指空に向けて巻きつけよう。白い雲ともやもやした気持ち、悩んでいたって仕方ないよ。向こう明るく、嫌なことの一つくらい誰にもある。下を向いて落ち込んでたってダメさ。心のその空晴れ渡るまで上を向くんだ。君が世界のどこかで泣きながら愛しさが目印さ。太陽は何度も夢を見る。永遠にあの地平線から眩しい光はエネルギー。君は今僕の太陽。一人きりで夜の闇に怯えないで、僕はいつも君のそばにいるよ。もし世界中が敵に回っても僕は味方さ。だから悲しいことなんて忘れて、なんでもないように笑って、一人じゃないよ。君は夜明け待つ人がいる。太陽は何度も夢を見る。青空を今諦め太陽は何度
とうございました。僕の太陽でした。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、素敵なね、歌ですね。ありがとうございます。今日そうですね、ちょっとそうですねうまくなかったですが、ありがとうございます。嬉しい。ギャギャラマリュー、僕の太陽だよ。嬉しい、ありがとうございます。皆さんの太陽になれるように頑張ります。はい、大好き。本当ですか。今日なんかちょっとカスカスでしたが、すいませんありがとうございました。大好きな曲歌ってくれてありがとう。あー、よかったです。そんなことないですか。ありがとうございます。あー、アンコール嬉しいです。嬉しいですが、毎日そうですね、お伝えをさせていただけていただいてるので、もしよかったら、はい、明日も聞いてくださいごめんなさい。はい、ね、お手がグッとくる。うーん、かわいい。どうですか、お日様ありがとうございます。3545人の方もすごい嬉しいです。ありがとうございます。はい、じゃあ明日もですね、明日も同じ部数ですね、12356部で、はい、ですかゆきそばさんで明日も、はい、現地で読解させていただきます。はい、そうなんです。明日はですね、今日とは全然違う雰囲気の中華街にいそうなコーデを、はい、させていただくんですけれども、こちらも皆さんに喜んでいただけたらいいなって思います。ゆなさん、あ、お会いできましたが、でもそうですね、今日はちょっとあんまりお話できなかったですね。挨拶ぐらいでした。あ、今来てくださった方もすいません、トータタイムまでおばちゃんなんですが、はい、でも朝のは今からです。あ、14番連でしたが、今日はそうでしたが、あれ明日もかな、ちょっとすいません、ちょっとチェックして、宣伝をした、はい、またさせていただきます。ごめんなさい。あ、写真も、はい、そうですね、明日も写真とか動画とか撮ってまたアップさせていただきます。はいあ、そうですね、かのさんともそうですね、今日は隣のレーンでしたが、もし撮らせていただけたら、はい、明日も撮らせていただきます。そうですね、ジュリーナさんも早く体調変わってほしいですね。サンタさんじゃないですねはい、ロリータ風のガーリーのお洋服で、もしよかったら、はい、インスタグラムさんとかツイッターさんの写真とか動画見てください。メールには違う写真もまた送らせていただきます。今日発動は、やっぱでもそうですね、今日は頑張って、動画ではい、さきさんもしてくださった、キュルンでいいのかなブリコポーズを頑張ってさせていただくので、はい、よかったら受け止めてくださいはい、で頑張ってキープしますはい、レモンかわいい、 ありがとうございます。では行きますね、行きます。ゆこぎゃーん、ウィーム、わーからのーキュンキリンポーズ、え、頑張ってキープしてます。はい、どうでしたか。お、結構止まれてましたかどうだろう、喋っちゃってましたね。難しい、嬉しいです。さきさん上手でした。はい、さきさん上手でした。ぜひさきさんのキュレンポーズを見るのでえ、なんだ、ブリックポーズなのかなよかったら見てみてください。ありがとうございます。 4.5 秒キープできました。あ、よかったですありがとうございます。え、嬉しい、皆さんありがとうございます。はい、では明日もまた
明日もまたですね、中華街にそんなコーデで、ショールームさんの配信もさせていただく予定なので、よかったら見に来てください。はい、では明日に備えて風呂に入ったり、床の音清掃したり、はい、準備したいと思います。皆さん今日もありがとうございました。ゆっくり休んでくださいね。ありがとうございました。シャチホコ、ありがとうございます。